こんにちは、中村太一です。こんにちは、鈴木はじめです。今回はですね、先日はじめさんにされた対局で歩が増えていくという、ちょっといや私未だに何がどうなったかっていうか、どこで歩を増やされたのか分かってないんで、ちょっと一緒に振り返っていきたいと思います。種明かしをしてください。はい、ちょっと一緒にその動画を見ていきましょう。いや全然気づかなかったね。2曲ともやってたわけね。あ、そうなんですよ。2曲ともやってて、それね、結構ドキドキしたんですよ。もう最初からね、ちょっとドキドキしてて。っていうか、全くさ、そんな素振りもなくさ、普通に、だってその、収録始める時も、はい、まあ、普通にフィッシャーやりますかみたいな。なんかむしろ、私発信でなんかフィッシャーにしたし、いや、対局の準備する して、駒用意したのも私だし。そうなんですよ。駒も。でもね、いろんな駒がある中で、駒、あの駒選んだのも私だし。そうなんですよ。だから、ね、いろいろ仕込んだあったんですよね、体中に。いろんな駒が仕込んだって。どの駒使ってもいいより、こう、マジシャンのようになってたんですよね。すごいね。いや、大先生はね、あれなんですよ。結構警戒心強い人じゃないですか。うん、だからもうバレちゃうかなと思って、すごいドキドキしてました。始まりました。始まりましたね。で、今、時計の、時計のね、ちょっと接触してね、これパンパン始まったね。始まって、で、まだ風持つわけないもんね。まだね、序盤はね、無理なんですよね。プロの先生、相手だと。もう形で知ってるだろうから。あ、ちょっと、ここまで風がめちゃくちゃ重要な将棋？そうなんですよ、風がね。はじめさん、風切りだよね、ずっとね。でね、これね、ちょっとね、どこでやろうかなって悩んでる間に、将棋がね、先生で強すぎて、どんどん苦しくなるんですよ。で、あ、俺も嫌だなと思って、これちょっと相手悪いぞと思って、この、思ってたんですけど。ここら辺も、はじめさんもドキドキしてるわけね。いや、そうなんですよ。ドキドキしてて。どこ？まだないよ。いや、で、どこで歩使うべきかなって、ここで使うとバレちゃうなと思ったんですよね。そうだよね。うん。盤上に増やすわけにいかないか、持ち駒に増やすわけでしょ。そう。で、いろいろ考えてたら、なんか時間が使い方が優雅になるというね。やたら優雅な人だなとは思ってた。そう。まだだね。考えてるんですよ、こっちも。そう。ここ一歩持つからね。一歩持つから危ないね。こうやって違う。そうなんですよ。ここは全然大丈夫なんですよね。で、私もここでまた指す手が難しくて。ほら、今、ちょっとポッ。うわぁ、ほんとだ。うわ、見て、見て。手を出して、ほら。ほら、ほら。うわ。で、持ってんね。そろそろ、そろそろやるぞっていう合図をしてるんですけど、どこでやるべきかっていう。うわ、持ってる。ここめちゃくちゃ考えてんだ、じゃあ。めちゃめちゃ考えてます。あ、え、お、危ない。気持ち悪い。気持ち悪い。うん。いや、バレちゃうんですよ。変なところでやると。大先生、感強いじゃないですか。タイプ的に。まだわかんない。どこで増やされてるのか。リップだったよね。リップで刺してたよね。だってこの後まだ。うん。そうだよね。格納とか感じだもん。いやでももう、準備してんだ。準備はしてましたね。今どっち手に持ってんだ、皆さんこれは。いや、これはね、まだね。左手に持ってまだ、うん。まだ無理だって思って。タイミング見計らってた時。でもここで、ほらほらやってる。これやりたかったんですよ。これでもやろうと思ったんだけど、これバレると思ったんですよ。これ、風の数でかいじゃないですか、叩いて。ここめちゃくちゃでかいね。ここ、今が一番。で、ここで風が増えたら、足立さんは、え、何が起きたんだってなっちゃうから。なるね。ここはだって、はじめさんが一歩だなってめちゃくちゃ確認して。うん。いや、ここも使えないぞってなって、すごい辛かったんですよ。どうしようかなって。時間もないしね、はじめさん。時間もなくなってきて。どこで使うかという。ね、これね、1曲目の方が多分難易度高かったはずなんですよ。確かにこれ0分になってるもんね。私使うのが相当難しいんですよ、これ。ここで歩どうかと思ったけど、さすがにバレるなと思って。ほら、持って、一生懸命歩をね、何度も俺持って、どこで行くか悩んでるんだけど。うわ、あ、持ってる、右手に持ち出した。うん、あ、ここだって、待って。で、もうやってやったぞっていう。もうこれもうあとは、やられても。だって、うますぎでしょ。ねえ、俺全然気づかないわ。うますぎ。
絶妙なタイミングだと思った。ここしかないと思ったんですよ。で、そしたら潰されて、おいおい。いや、プロでしょ、これ。早いなと思って。プロでしょ。あ、もう増えて、こっからじゃあもう。もうわからないと思った。そうだよね。もう大志先生、つばしは読みるから、多分まあ、ここから読めないでしょうと思ったんですよね。ちょっと待って、もう一回犯行時刻に戻そう。え？ここだよね。はい、ここなんですよ。うわぁ。うわ、あ、うわ、持ってった。そう。上からじゃ全然わかんないね、これね。ここやばい。うわ、右手に乗ってる、持ってる。ここで私が刺そうとするときに置いてんのがね、なんか、はじめさんがいつもやってることなんで、駒台にいつも手を置くから、ちょっと早いな。自然なんだよね、自然なんだよ、これは。うわぁ。特にフィッシャーだしね、こんな。置いた駒をすぐ合駒したんだ。そうすると証拠がね、なくなるんだね。これマジックのような、本当の話なんですよね。で、あ、これやられたなと思って、将棋は負けないけど、ちょっと、まあ、勝負では勝ったからという、こう。これは上手すぎるわ。絶妙なタイミング。気づけないな、これは。1曲目は完全犯罪でしたね。いや、そうなんですよ。これ完全犯罪なんですよ。いや、でもね、2曲目も完全犯罪なんですよ。ちょっと、じゃあ2曲目見てみよう。俺がこの後はなんかってるんで。え、もう悔しいからもう一回とか言ってたのも、あれももうなんか。あ、そう、悔しいから。ひどいやつだね。ついに2ついけるんじゃないかなと思って。いや、でもね、これね、はじめさん、将棋弱すぎとか言われるんだけど、これね、厳しいっすよ、これ。頭の中が風増やすことっていっぱいだもんね。そう。これはね、さすがに、先生気持ちよく私を倒して、気持ちよかったでしょう。やばかったよね。これも、この風を増やすための発言になったので。そう、悩みがあるんだよねって。いや、怖ちょっと、あとで聞いてくださいねって言ってたでしょ。アナグマのやつ見よう。まだだって風がないもんね。ここじゃないですか。ここは大丈夫だよ。あ、これあれ知るね。これ難しかったよ。風が増えまた。突き捨ててるからね、私。うん、一歩だね、まだ。お互いの目で見ないとね、もう。見られてが膝のところに置いたのはもう怪しいもんね。そうなんですよ。全てが怪しく見える。もう増やした。二歩だね、ちゃんと。うん、ここじゃない。だってこの将棋に関しては2枚増やしてるわけでしょ。そうなんです。20枚あったわけだからおかしいんです。歩がね、多すぎるんだよね。いや、なんかやたら、確かにはじめさんやたら歩持ってるなと思ったんだよな。歩の技を駆使されてたから、途中から。うん。いや、もうフィッシャー系に行こうかと持ってるんだよね。一歩握りしめて、もう一歩ポッケから出そうと思うんだけど、ポッケから出すのがね、ちょっと勇気いるんだよね。あ、確かにポッケに手つけるとおかしいもんね。おかしいんですよ。だ、そこにバレないようにポッケに入ってんだ。うん、ポッケに入ってた。やばいね。知れば知るほどなんかやばいってやられてるんだよ、私。やっぱ先生もやっぱり盤上だけを見てるんですね。見ちゃうんだね。全体をもう見てないということ。コマの枚数とか忘れてないよね。この辺からね、歩がなくなってきてやべえなって。ああ、そうだね。だってここもまた0歩になって。やだね。一生実戦派ですからね。で、ほら、握ってんじゃん、ちゃんと。握ってんのかって。私も大変なんですよ。手握って。やりくりが。まだだね。いや、タイミングはね、ずっと見計らってるんで。ここも0歩が続くからね。1歩で0歩だもんね。ここは0か1は絶対気づくもんね。あ、そうなんですよ。0か1はプロなんで気がつくと思いました。でもないよね。まだ。まだ。あ、ん？ 1 歩増えた。でもこれ1歩だからな。ええー。2枚同時に増やしたの？どう、ちょっと見てみよう。どうなったの？一歩ずつ増やした。一歩ずつ増やしたの。もうね、なんかいい攻防でしたよ、ここのあたり。ねえ、なかなか。なかなかの攻防でしたよ。ほら、増やした。あ、え、増やした今。うん、増やした。え？なんて言われないと気づかないよ。え？今増やした。もう今増えてる。1個前、うん、増えてる。さっきまで一歩だったじゃん。二歩にしてるよ。あ、え、今？うん。今だったね。そう、今なんですよ。犯行はここで一回起きました。周りさん。
この人。でね、次の部屋が危なかったんですよ。次の部屋、俺うっかりと金で打っちゃったのよ。ちょっと待って待って。逆面になっちゃって、あぶねえと思ったんだよね。これバレそう。うわ、どういう、角打ってその手で。そのあ、ね、一回ことしてやめてんだ。そう。で、ここ、うん、私の目線を見てたってこと、このあたり。そう、雰囲気をずっと感じてた。いけるかなって。先生の雰囲気をずっと見て、これ集中し始めたから大丈夫だと思って。怖っ。で、ほら、今2分でピースして、やったぜって。やば指でピッて。いやもう一枚逃げる、逃げる、逃げる。もう一枚逃げる、来た。来るの。ここなんか私が調校する場面なんで、ね。あ、うわ。で、ね、これ完全クリア。うわ、時計だったってやっちゃったの。やばい、時計。みんなやばい、やばい。うん。で、しっかり直して。これを私気づいてないの。ピンで打ってんじゃん。そう、時計打ったんですよ。三回目うっかり、いや時計のどうと思ってたわけじゃないんだけど、うっかり打っちゃったみたいな。でもここでも安心して、さあもうこれで満足したぞ。これは本当の勝負だ。あー、ちょっと、この3分、4分みたいに隠れるのおかしいんだもんな。そうなんですよ。ね、もう、いや、しかも、打ちまくって超嬉しかったんでね。ほら、なんかスキップして打ち始めたじゃん、なんか。って月が変わって。先生、ここ、不切れのはずなんだから。そうそうそう。不切れだったら私、大優勢じゃない。で、これ喜んで、とりあえず向かうか、封筒通って打っちゃったって。ないはずの封ってんのかよ。ないはずの向かうっていうか。でも先生にそれ打ったら、なんかあんまりいい手じゃないねとか言われて。いや、そりゃそうだと思って。いやいやいや。もう一回見たいわ、もう。絶妙なんですよ、私も。この時にやばいね。だって何もないところから上がってんだもん、これ。そうそう。いぶいね。でも、高台さんからな、じいさんよく。なんか下がるから普通の癖だと思ってた。整えるもんね。うん。ちょんちょんってね。うますぎるね。プロだわ。プロの出口だわ。やってやりましたわ。いや、恐れ入りました。いやいや。でも気づかないんだね。ちょっと恥ずかしいような気もするけど、でもこれ気づけないわ。びっくりした、うん。本当にびっくりした。いや、うまくやりました。うん、これは、さすがに。いや、確かに上手だ。皆様、もう一回ね、動画見直していただいて、はい。私の犯行の手口を見ていただけたらなと思います。イェイ！ありがとうございました。